そのシミオネ・アトリシコがあのシティとのプレシーズンのサッカーを今季継続できるんだったらめっちゃ強いと思いますね。ビツェルめっちゃいいし、ビツェルいないときはにコケとか落とすのかな。ファイブバックなのがまたね、サイドフロント使わないからいいし、メンフィスも調子良さそうだし、結構戦力もあるから、シミオネ・アトリシコは本当、まあ、センターバックにそういう司令官取れなくても、ビツェルがそうなってる感じで、時々ちょっと上がったりして中盤にもなるから、シミオネ・アトリシコがめっちゃ楽しみですよ。あと、何よりもプレスとか守備がいいから、シミオネ・アトリシコはこう、相手のバックパスに合わせてハイプレスかけたりとか、プレスバックめっちゃ速いし、今季シミオネ・アトリシコがめっちゃ楽しみになりましたね、あの試合見て。もう一枚ぐらいセンターバックね、こう、安心できるリーダーみたいな、ネクストゴディンみたいな人がいたら最高なんですけどね。アトリシコシーズン始まったらヒメネスが真ん中センターすると思います。マジかー。アトレティ君がするコメントだからそれ全然ありそうだもんな。ビテルがいいんだけどな。ビテルだからいいんだけどね。いやー、ヒメネスはどっちかだよな、スリーバックの。ヒメネスはほんと抜けてるというか、なんかこう、マフィア映画の鉄砲玉感がすごいよね、ヒメネス。シミオネ、非保持の安定優先すると思うんで、ヒメネス真ん中になるんだと思います。昨シーズン、後半もヒメネスいるときは、ビテル、スリーバックの右してました。そっか。まあ、ヒメネスがいることが、非保持の安定っていうふうにシミオネが考えちゃってるのはもう仕方ないもんね。絶対に違いますけどね。その瞬間的な対人とか、なんかこう、パワーみたいなのあるんだろうけどね。まあ、外しますからね、相手を。その辺がな、まあ、でもね、アルゼンチンのね、守備型の監督だと、やっぱ、そのパワーとか、ファイティングスピリッツ重要視みたいなのあるんでしょうね。あと、アトリシコ見てて、ほんと、なんでメンフィスバルサ打ってんだろうって思いますよね。なんでこのメンフィスっていうフェラントルス取ってきてんだみたいな。メンフィスは得点シーン以外もいいからね。あと、モラタってなんであんなにアリバイ守備ずっとするんだろうね。まあ、モラタだからで終わりなんだけど、近くまで行って止まるんだよね。ヒメネス、なぜゴディンもらわん。いや、でも一緒にやってても人間違いますからね。それ言ったらカンセロだってなんでルベンディアスに学ばなかったっていう話もなるし、カンセロのリコ・ルイスがカラスコと1対1してる時の後ろでなんかぼーっと見てる感っていうか、カンセロはカンセロって感じだもんな。アスピリクエタのアトリシコはもう4シーズン目って感じでしたね。アスピリクエタ、それじゃあアトリシコにいい効果を見ます。あの、粘り強い守備はすごいですよね、本当に。あとはボール繋がないといいですよね。もうソエンチがボール持ってるとき危ないからね。